テレストレーション。テレストレーション。テレストレーション。テレストレーションって何？早っ。え？早っ。え？テレストレーション？テレストレーション。第2版？え？何？え？この服の色何？みんなの。え？え？グラデ？グラストレーション。グラストレーション今日。テレストレーションですよ。これはまあね、絵でやる伝言ゲームみたいなもんですわな。はあ。うんうん、まあそのお題となるのを絵を描いて、その次の人がその絵を見て一回文字にします。うん、文字にする。なるほど。でそれをまた次の人は絵にして。はい、で次の人はその絵を見て文字にする。ああ、なるほどね。とこうテキストを経由していくというの伝言ゲームみたいな。早面白すぎる。うん、え早っ。っ全部早いな。これでねやっていこうと思うんですけど、うんはいはい、まあ、今回で満数あれ？ちょっとねあの絵が上手い人枠ということで選んでいただいて。満数の絵はちょっと本当にひどすぎる。ね、知らない人多いと思うんですけど。マジでやらない。ちょっと今出てると思う。過去に描いた絵がね、すごいすぎる、ね、ね、想像画みたいなのが出てると思って、ね、同時に永田もひどいから、そう、いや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 、それはさすがに二代目満数よりかは、永田さんよりか置くのが、ポケモンとか捉える力、いやいやいや挟まれてる下手になってるよ、どんどんだから普通のね、はい、テレストレーションよりこれ上級編ですよ、メンバーでいいみたいに言ってんの楽しい、楽しくなる、楽しくなる、なるほどね、そうか、はい、やっていきましょう、はい、やるぞ、誰だお前は、おい、誰だ急に、はい、オッケー、呼んだことありますよ、おい急に呼びすぎですよマジこの野郎という段になって気づいたんだけど、はい、うん、5人じゃなんか中途半端になっちゃうそうですね、6人いてほしいということで、ね、偶数人欲しかった、うん、というわけなんでこれやっていくんですけど、はい、スケッチブックに大きめに、大きめに絵を描くようにしましょう、はい、ここでね、うん、はい、で、もう1個のお題を回していきましょう、本来は6人いたら6個そう同時に回していくんだけど、ね、まあ、それだとちょっとね動画で分かりにくいんで、うん、1個のお題をもうやりましょう、みんな、はいはいはい、でやり方としてはここに単語カードみたいなのがあるんで、うん、最初の人が、うん、まあ、適当にカード引いてサイコロをね振って、はいはいはい、まあ、対応する単語があるんで、単語プラス自分でさらにちょっと要素ももう一個付け足しましょう。なるほど。例えばこれこのカードで3出たら小判ですけど、うん、まあ、小判だけだとちょっと簡単なんで、うん、確かに小判を盗んでいる例えばダヴィンチ恐れさんみたいな、あ、なるほどね、そういう感じのなんかこうプラス要素を絶対一個付けてやりましょう。はい、うん、というわけで、はい、加藤さんスタートでやっていきますか、はい、お題決めてもらって、うん、そのお題の絵も自分で描いちゃってください、で他の人はもうちょっと見ない、目隠しが、はい、あ、目隠しが、あ、ちょっと用意してます、あ、ある、目隠し、助かる、助かる、予算 もあるんで、素晴らしい、予算ぐらいはあってくれやっぱ、え、あ、爆笑、ちょっとよりにもよってこんな、あらあら、ね、面白すぎるって、ちょっと、ね、これ面白すぐる、僕描いてる間面白くて見てくれないんじゃないかな、大丈夫かな、電波中はこれかな、え、眼鏡外した人のやつ伸びたね、じゃあやっちゃいますね、お題やっちゃいます、あ、これ両方あるんだね、はい、これ振っちゃいます、じゃあこれですね、目がつぶれる、1なんで、つけてこちらのお題どうしような、あと量どうしような、あ、同僚、あ、同僚裁判、あ、同僚くん、これですね、じゃあね、出かけた、はい、じゃあこの絵を描くのは、うん、制限時間これあるんだ、あるらしいです、え、制限時間の見えてないからもう進んでるんだけど、あなた推測はね無限に時間使っていいらしいんだけど、絵はもう60秒らしい、そうなんだ、じゃあ描きますね、スタート、描いてよ、よし、難しいなこれ、めっちゃ難しいの選んじゃったな、そんなに初手で難かったらもう無理だよめっちゃ難しいかも、マジこの後どんどん落ちるんですよ品質が、うん、あ、終わった、終わった、わー、時間ないな、まあじゃあこれですね、はい、じゃあそれぞれこちらを、いやー怖いな、多分こうでしょ、怖大丈夫、すぐ分かってる、スラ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 じゃん、すげえ、これもう正解したら電鉢が中華を追ってくれる、えやった、急に呼ばれて、お前、暇な腹めっちゃ嬉しい
はい、私が書いた答えはこちらです。はい、これを長田君に見てもらって、絵で描いてもらうと。お大事よ。うわー、え、わかりました、わかりました、わかりました。じゃあ、スタート。お願いしますよ。急げ急げ。60秒意外と短いね。いや、なんかこうほら、こうやってさ、なんか書く音がもうなんか下手だ。下手だ。くせえな。くちゃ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 。時間だ。時間だ。時間だ。怖いぞ。怖いぞ。すごい汗かいてる。すごい汗かいてる。怖い。ああ。いい絵描くな。ああ、できた。よかった。オッケー。はい。これです。すごいな。いいですね。完璧。すごいな。はい、ね、でタイトルを。はぁ、あ、なんだこれ。わかるでしょ。空間の使い方とかもね。あ、当ててね。はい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 、はい、あ、もうできたか、これ。お、これかな。あ、できた。じゃあちょっと見せていただいて。これです。うん、あー、お、うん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 、お、なんか良さそうな。はい、まあ、そうじゃあ、はい、じゃあざいます。これを見て、はい、では行きますよ。はい、え、いけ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 、ダメっぽい、ダメっぽい。お、でもなんか良そうな感じしてるよな。スケッチブックの持ち方とか。あー、確かにね。すごい、こういう風に画家っぽい。すごい絵描いてる人っぽいけど。終了終了終了。はい、大丈夫。これですね。うわ、ひど、怖、なんかひどって言われちゃって、え、怖、はい、ひど、もうわかるでしょ、これならね。うん、撮ってください。はい、まぶしい。え、なにこれ。そりゃそうだ。まあ、人がいるのはね、あ、わかるんですけど、これ手かな。手をこうしてんのかな。つまりビール、キノコみたいな。ビール、キノコ、全然違う、全然違う。ってことは、つまり、なに、なに、にゃに、猫の親子、この人誰。じゃあ答えますよ。はい、ビールで乾杯をしてる顔なし。正解。ああ、頼むよ。ちょっと連発さん、連発。顔なしがビールで乾杯してるところでしょ。全然違うね。顔なしには見えるか。一枚ずつ戻して。確かにね。わかるんじゃない。これを見て。何出した。ミニ四駆に惹かれる坂本龍一。どう。マンスさんは大丈夫だ。そう。全然今だ。なんつう。ビール瓶で乾杯。ビールで乾杯してる顔なし。全然違うじゃん。ここの時点で違う。違います。ああ、次が永田さんの絵ですね。あ、確かにちょっとニュアンスは近いんだよね。似てるね。いいじゃん。あ、なんか惹かれてんのか、これ。で、それさんが、私は後悔したっていう。デロリアンに跳ねられる原宿さん。うん。ああ、そうでしょ。バックトゥフューチャーのね、この炎が出てる。ほらほら。ああ、なるほど。原宿さん。で、最初は、ああ、惹かれてる。私が見たの。ああ、本当だ。ちょっと原宿さんに。最初の。ああ、それは分かるかも。このお題の答えは、正解はこちら。スーパーカーに惹かれた原宿。あー、スーパーカー。まあ、デロリアンもね、スーパーカーだから。まあ、確かに確かに、ここまでは OK なんでしょう。そうね。やっぱ、マンスーンが先般だな。いやいやいや、そうね。だって、まあ、なんかに惹かれた。いや、ね、何々。待って待って、これは多分もう原宿さんじゃない。いや、原宿、これは原宿さんじゃない。これは原宿さんじゃない。ジョン・レノンの。悪いと思う。なんでよ。これを坂本龍一だと思う。坂本龍一だろ、これ。坂本龍一にも見えない。難しいな。難しい、これ。こうなるんだ。なるほどね。全然違う。ちょっと分かってきた。現場中華はなしか。残念。残念。はい、じゃあ次の試合に行きたいと思います。試合、はい、次はちょっと書き終わった人も目線また戻そうかな。リアクションで分かっちゃう気がして。あ、確かに確かに。うん、こっちの方がいいか。じゃあ、これでいこう。あ、はい。で、絵を描くときに、はい。うん。砂時計。決めたんで、絵を描きます。砂時計をね。スタート。うわー、これ、難しいぞ。自分でやったの？おい。ヒトレザンも絵うまいからね。うまいね。うまい。漫画出してるぐらいだからね、別にね。それは絵描いてないけど。
あ、厳しい厳しい。はい、かけました。お、はい、かけた絵がこちら。俺たちに任せてくれ、あとは頼んだぞ。僕が見ますね。はいはい、はい、は？一発目だよ。よくこんなお題にしたな。え？何これ。それは伝わった。すごいね。ええ、何？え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 ？なんか股間触ったでしょ。あ、え？ちょっと目がハートになってんだけど。え？嘘。え？股間触られて？何してる？はい、じゃあまあかけましたんで。まあこういうことじゃないかなという。うんうんうん。まあ最初はね、触るでしょう。ここまでは簡単。じゃあ私つけて、アロア君、これを見て絵を描いてください。なるほど。描きます。はい。アルバ君も絵うまいもん、うん、ね。描ける本も出してるしね。いつも絵の本じゃない。絵の本厳しい。厳しいな。超批判の欲しいか。ね。絵の本だっけ。絵の本じゃないでしょ。厳しい。厳しい。あ、終わった。はーい。お。お。描けた。はい。こちらを描きました。僕は目隠しをして。うん、あ、ちょっと、え、部屋で股間触る。え、何それ。股間触るの誰。いるわけないでしょ。外しますよ。うん、あー、あ、でも分かりますね。お、マジ。いいね、いける。ちょ、ん、僕今目隠し外してる。外してる人の股間触ったの。え、それはバレるんで確信がすぎるでしょ。え、はい、できました。お、うん、はい、こちらですかね。うん、いいんじゃない、なんかいいペースが来てるよ。なんか迷いなかった、ね、そんな悩んでない。いくよ。はいはい。え、ミニーちゃん、ミッキーどっちどっちどっち今。ミッキーかミニーか。まあまあ、まあ、はいはい、いきます。頑張れ。でマンスーンはもうね、お名をさ、ここで練習してさないと。いきました。お、はい、できたですね。うん、俺も絶対わかると思います。おお、やっぱ恐山のお題簡単すぎたんじゃないかな。マジ。おお、はいはい、よっしゃー、これはね、よっしゃ、やってるぞ。いけるわ。ツンマンちゃんの絵って俺多分わかると思うんですよ。あ、下手だし、封じ合う、封じ合う。下手ではないんだけど。えうん、わかると思う、多分だけど。じゃあ、できますよ。ツンマンの絵。あ、これもう、これいったね、今回。こんなーいったじゃん。今回いった。え、なんかこいつ。一つしかないでしょ。分かるとかじゃなくて、ちょっと腹立ったの。なんだこいつ。一つしかないもん。いや、これは分かる。これは分かるんだけど。あれ、あいつ名前なんだっけ。あいつ友達。同級生かな。同級生かな。こういう顔。長田。長田のロスエン。フェイスブック。フェイスブック。あいつだ、分かった。完全に分かりました。お、これは、スロットマシーンで大当たりする、カイロス。ポケモン。あ、恐れ山。あー、ちっちゃい、バッテンリップ。惜しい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 、だいぶ惜しい。スロット合ってる。スロット合ってる。じゃあ、こいつこいつ。こいつ、マジ何これ。こいつはもう、シンプルですよ。うさぎ、うさぎ、うさぎちゃん。ちょっと、じゃあもう、絵だけ戻ってみよう。はい、はい。お、これが最初の絵。クワガタがスロットマシーンで大当たりしてる。うん、777。え、クワガタでよかったの。全然よかったんです。はぁ、何に落ちてない。なんかキャラみたいに。まあ顔がね、クワガタの顔もここにねえだろ。たまごっち的な感じだよ。ティーみたいなやつでいいじゃん、羽が。虫っぽくね。クワガタを見たことがない。あるでしょ。東京さん、待って待って、これ足だったの。足です、足です。あ、ヒゲだったの。ヒゲかと思った。いや、足です、足。あ、確かに。なるほどね。そう見ると確かにウサギっぽいか。惜しかったんですけど。いやー、これ完全正解ならずか。いや、いけそうだったんだけど。そう、惜しいね。はい、じゃあこの並びでやりましょう。最初から永田さん、なんか文句あんのかてめえ。ございません。弱っ。力の差が出ました。これでいきましょう。おう、こちら。なんだろう、なんだろう。じゃあ絵描いていきますね。はい、はい、はいよ。よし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 、頑張れ。よーし、頑張れ。コーチ。何照れてる。書く音がなんか心もとないんだよな。なんかね、線がないんだよ。なんかちょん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 ってなんか
笑ってるやん。オッケー、来たぜ。本当かこれ今。僕の回答はこちらです。はい、じゃあアルファに託します。はい、目隠し外します。は自信ある。結構デカめな歯が。え、なにこれ。一発目よ。はぁ、マジで何。わかりましたかな。やーば、行くしかないね。バクチみたいな一発目で。はい、あ、さっきの絵を見た結果、はい、僕が、導き出したタイトルはこちら、これですね。ほう、じゃあ私が開けていいわけですね。はい、はい、こちらお願いします。何これ。えこんなことある。え、1個目にすごいお題にしちゃったってこと。みんなでつないでこう。あ、よし、じゃあやります。つなぎの財宝。はい、あ、早い。いやいや、まだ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 、チンチン触られることに夢中になってる。まだできた。あ、できた。お、まあ、これですかね。自信持って。いや、かけてるよ。お題に対してはかけてるよ。かけたんだけど、はいはい、こんなはずねえだろうと思ってんだけど、ちょっと。じゃあ、まあ、マンスーン、じゃあ見てください。はい、じゃあ見ます。はい。うん、おー、まあまあ、まあ、でも、やっぱ加藤さん絵うまいな。もうほんともう見たまんま、うん、ました。こんなお題出すか。そうよね。みんなそこで人が。これそうですね、うん。これを見て、はい、じゃあ見ます。絵を描いてください。頼むぞ、電鉢。君にかかってる。そうなのかな。頼むぞ。いきます。はい。いけるいける。で、待ちならいける。うん、ちょちょちょ、飲みますよ、うまいから。股間を触ろうとすんな。え、股間触られてんの。飲みますよ、本当に。あ、え、早っ、時間がなくなっちゃった。え、はい、こちらです。うん、じゃあ、見ますかね。うん、はい、それの答えをね。ドン。は、なんだこいつ。あ、ジョイマン。え、じゃあまあもう答えようかな。お、コートしか見えないじゃ、うん、開けていい。開けて、はい。永田さんが書いたのは、うん、コーラを吹きこぼす ET です。え、来た。おお。なんで表金属なんで。ちょっと戻っていきますか、うん、じゃあその前の絵ね、うん、前の絵は、はい、え全然違うじゃん。あれ全然違う。全然違う。違くない。最初のイラストはこれだ。問題児。はぁ、これだな。もうここが違うわ。恐れたら答えられるだろう。これでね、これでね、答えれば。まあ、ちょっとよ、ちょっと。なんだこいつ。どこ見てるんですか。ちょっと笑ってるし。これもわかん、ゴミみたいな。これなんだ、なんだそれ。ちょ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 ってやってるじゃん。なんか、ちょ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 って書いてるじゃん。ちょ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 なんですよ。何、わかんないな。なんかが飛んできて、バック、ちりとり。掃除中のダースモールだ。あ、来たか。え、なるほど。ダースモールでしょ。な、あの、スターウォールの。惜しい。惜しい。え、惜しい。ダースモール惜しい。正解は、ネズミ取りに引っかかるようだ。ネズミ取り。これバチンってなってる。バチンの効果で。こんな笑わないでしょ。何にっこり。何にっこりしちゃようだ。何にっこりしてるんですか、これ。いや、これは永田さんがひどい。負け方だったか。とこれはマンスーンより上だな。え、ひどすぎる。そうでしょ。いや、上ですね。上か下かちょっとわかんない。次ちょっとマンスーン最初。確かに確かに確かに。どこな。はい、じゃあ最後は僕が答えを出します。言われちゃったからね。ね、もう絶対成功させましょう。うん。ね、じゃあお題、最後のお題はこれです。はい。これ当てたらすごいかも。マジ？マジ？ご褒美ある？オッケー。じゃあ行きますよ。絵描きます。はい。はい。誰か電気鉢のチンチン触って。絵みたい。やだな。やだ。電気鉢さん自分で触ってくださいよ。うん。確かに。それはやだってお前ら。イチャイチャしてんの。触ってほしい。一目もはばからず。ああ、なんだ。よし。描けました。オッケー。よしね。ここが重要よ。これはもうわかるでしょ。これを見て、ちょっとね、それがね、受け取り方が増えちゃう。じゃあ見ますよ。はい。ドン。は？ん？え、何これ？なんとなく言いたいことはわかるんだけど、
この要素って一体あなたは何が言いたいの？最初だからね、ここ見たまんま、これ見たまんま書いてる。そんなじゃないでしょ、こんな。やめて。うわっ！え？え？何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 ？胸触ってきた人。え？え？胸？触ってのは。やっぱり動いてない誰も。え？いないよ。また自作自演か。あー。またって。一回もやってますよ。こういうことが言いたいのか、もしかして。よしよしよし。私、答え分かった。ああ、よく言う。はい、じゃあ、はいはい、こちらを。じゃあ見まーす。よし、頼むよ。どうよ。どう。はーい。わーい。はい、じゃあ行きます。はい。スタート。え？何何何何どうしたどうしたまたなんか触るの？どうしたのどうしたのどうしたのああ、ちょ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 。え？何何何？ちょっとここは絵に集中させてください。はい。結構いい感じじゃない？マジ？じゃあ開けます。はい。よいしょ。よしよしよし。見せてもらいますよ。はい。ね。あ、ちょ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 。え？え？ん？何何？何回触るの？何何何何何何何回触るの？進めようよ。え？何？今見てるんですか？見てる。確かに。スムーズに流れちゃう。は？こいつマジで誰？ないね。じゃあそろそろ。タイトルならね、永田さんでも安心かな。あ、言われてますね。言われてるね。はい、僕はこう解釈しました。じゃあ、加藤さんにお渡しします。どうなるんだろう。伏せときます。じゃあ、書きますね。はい。はい。え？え？え？なになに？早い。行きます。はい。分かんないけど、こういう感じじゃないですかね。ちょっと薄くなっちゃう。じゃあ、はい。はい。はい。いけまーす。おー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 いい感じ、いい感じ、いい感じ。はい、じゃあ、皆さん、開けてください。開けます。よっしゃ。はい。答えをね。これを。答えを言っちゃってください。お腹いっぱいのラーメン大好き小池さん。え、お、来た？来たか。おー。違います。違いますよ。違う。マジ？でもなんかね、伝わってはいるね。お、一個前の絵に戻る。絵に戻る。戻ろう。これ。お、おえ、うまい。おー、うまい。いい感じ。その、こぼしちゃ、ラーメンをこぼしちゃった人。あー、違うんだ。なんで？最初の絵？じゃあ最初の絵いくか。最初の絵見ればもう。一発で。マジ？最初の絵これ。え、やばっ。あー、なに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 これ、なにこれ。感電してゲボ、頭雷みたいゲボ吐いたら帰りゲボって言われてきた。何これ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 、それとそれちょっと書きすぎちゃったわ、ルール違反書きすぎ、矢印の方がダメだ。怖いね。説明しすぎ。カレーうどんか。あカレー跳ねちゃったんじゃない、カレーうどん。カレーうどんを食べてる。うん、なんだろう、雷の電気鉢。カレーうどんを食べてる電気鉢。あそうよ。似てねー。似てねー。で、今日ね、ちょうど白い T シャツも着てるし。私の解釈見てください。次の。これを受け取った恐れ山は、これすごい。ほらすげー。ほら、やっぱりザンチは分かってくれと思った。めちゃくちゃすごい。最初、帯電してるキャラって何回だっけ。はいはい。あっと思う。横にね、そういったら。何してる？胸触ってきた人。え？胸？触ってない。やっぱ今動いてないよ誰も。いないよ。じゃあいけたんだ。いけたはずだよ。受けた円鉢が。ちょっとなんか自画像が。エッセイだとこうなの。ちょっと並べようね。ちょっとなぁ。いや違うなぁ。これで僕だって分かってくれるのは母親だけだ。自分の考えたことない。羨ましいな。いやー難しい、マジで、これ。難しいよ。この人だけなんだよ。いや、おかしい、おかしい。ここがスーパープレイだな、それがあるね。すごい、すごい。電気鉢の金田さん。
そんな誰も触った。それも楽しんでください、皆さんやるときはね。何回触ったか数えてみよう。なんだよ。はい、というわけなんで、うん、ありがとうございました。みんなも遊んでみてね。うん、面白いからね。うん、バイバーイ。バイバーイ。バイバイだね。え？パーティーちゃん？パーティーちゃんの？パーティーちゃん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 の指です。パーティーちゃんの指。パーティーちゃんの指。芸人芸人芸人のパーティーちゃんの指。高評価もよろしくお願いします。やな。チャンネル登録解除しないでね。え？何の？